最近レオザさんにハマって生配信初です。子供の頃からセリアが好きでした。ゆくゆくはセリアも CL で戦術的に面白いサッカーできるようになっていきますでしょうか。国柄的に当分難しいでしょうか。まあ、面白いって言うとね、あれになるけど、例えばね、ペップがイタリアのチーム行きましたとか、デゼルビがイタリア戻りましたとか、結局あれって国が悪いわけじゃなくて、そこでやる監督の能力の問題になってくるから。だってコンテだってそういうのやってたしね、この間まで。だからセリエ A がダメっていう風に別に思わなくてよくて。だし、別に後ろからビルドアップの形とか作れなくてもね、前からのね、プレスのはめ方とか相手を困らせる戦術みたいなところで、まあドルトムントとか強かったし面白かったしね、クロップの。あのレバンドスキーとか出てきた時さ。だ全然それはあると思うし、なんなら今も味方によっては面白いですからね。あのミラン・ザルツブルグとかこの間、あれ違うかな見たけど、普通に面白いシーンあった気がするけど、ちょっと忘れたんで、もうこれ以上喋れないですけど。なんかそんな遠い未来みたいな感じじゃなくて、現状今も探せば全然面白いと思います。だから何と比べるかによりますからね。うん。その辺の、なんか、顧問とかと比べたら別に、ね、森保さんだって普通なわけじゃん。でも、ね、こういうサッカーでこういうのができてこうとか、そういう人たちと比べたりとかするとさ、穴が見えてきてこういうチャンネルで言わなきゃいけなくなったりとかするから。ってなると、セリアも例えば、今、ブライトンでデゼルビやってるサッカーと比べて、じゃあ、後ろからユベントスがちゃんとつなげてるかとか、そういうになるとちょっと寂しいんだけど、みたいな。だから何と比べるかって話もなりますね。ディスんないように何かに比べていいって話しようとしたら、結果一番ディスる形になっちゃいました。もうね、才能がないですね、僕。